アロハこんにちは、 DJ ソワライツメロージャム TV ファナファンタジーレコードキーパーやっていきたいと思います。はい、騎士王の記憶、ダーク OD の記憶いってみたいと思います。今ですね、4属性倒せてるので今回は炎弱点で挑んでいきたいと思います。はい、初見クリア、ワンテイクでいきたいと思います。メンバーティナちゃん、ウララちゃん、ビビちゃん、モグちゃん、ヴィンセントちゃんです。技はですね、シクロ奥義覚醒持ちな感じなんですけど、うららちゃんで覚醒戦技超絶持ちって感じですね。これがちょっと役に立つかなと思います。星を救う奇跡、星空の企画のマテリアですね。ビビちゃんファイジャー、持たせてます。リビットブレイクオーバーフロー、オーバーフロー奥義、そんでもって覚醒ですね。行ってみたいと思います。でモグちゃんなんですが、ファッションサルサで一応サブヒーラーとしてウルトラキュア使っていきたいと思います。こちらの星6戦技も使っていこうかなと思ってます。ちょっとチェーン使わないで外しておきましょう。これも使わないで外しておきましょう。うん、これも外さない、使わないだろうって感じですね。はい、これってタクスとかできるのかな。まあ、できないですね。ウルキュアで、でヴィンセントちゃんなんですが、使わないの外しておきましょうか。弱体あるのかな。グレイブか、反射一応持っていきましょうか。反射も使っていこうかなって感じですね。はい、チェイン2回使うかもしれないのでちょっと残しておこうかなって感じです。はい、それでは行ってみましょうか。DJ ソラスメロージャム TV ファイナルファンタジーレコードキーパー騎士王の記録、ですね、ウララちゃんの力はメイジします。後半畳みかけやるのはモグちゃんか、まあ、その辺でモグちゃん、ヴィンセントちゃんか、ウララちゃん、ウララちゃんあたりで使っていこうかなと思います。最後畳みかけ、心配、今回心配するのは踏みとどですかね。結構イネセントキュアでレンチャンイカタクとかで使ってたので、うららちゃんだとそれができないのでってところですかね。ファイジャー、ファッションサルサ、怒り、初力戦技でまずはプロシェルヘイスがかけていきたいと思います。連続ファイジャー、いいんじゃないでしょうか。ファッションサルサでまず下げていく、いいんじゃないでしょうか。ポンポンポロポロ、最初にもうチェーン使ってもいいかな。2チェーン行く前提でいこうか。アレクレコンモートを使っていこう。チェーンを使う、おお、そんな食らわないですね。守りのシンフォニー、バリア張っていきます。メルトン使っていこうか。ゲージ溜めながらという感じで、バオファイヤー、ボンボクラ、弱体がないないんだよな確か。まずはケロベロスのチェーンを入れていく。ファッションサルサいいね、ダメージ伸びてるね。ウララちゃん、ケアルジャケアルジャケアルジャでいこうかなと。もう十分ですね、ケアルジャ。まだ常識入ってないですよね多分。連続ファイジャー、ファッションサルサ、連続ファイジャー行ってみましょうか。よっしゃ、メルトン、もういいですね、チェーン稼ぎますね。ヴィンセントもやればできる、頑張れ。連続ファイジャーすごい、もう9000いってる、魔力高いな。メルトン、ティナちゃんのメルトン9999、素晴らしい、キャンストしてますね。はい、キャンスト、これ何これ、やだ、やるじゃん、また使っていこうかな。 OK、 アレックス、これで等式を1段階下げる、使っていこうか。
ケー。ちょっとティナちゃんが死ぬと困るな。ミフェルのクロス、まあ、バトリー1回だけできる、あのなんだろう、 HP 回復するのがあるので、トランスモードあるので、それがでかいかなと思うんですが、どうでしょうか。ティナちゃん回復、 OK。 ちょっと2回目のチェインを入れて、入れれたら入れたいな。そしたらチェインは心配しないで、あとは火力で押せるんじゃないかななんて思うんですけど、どうでしょうか。ヴィンセントちゃん溜まりそうですね。OK、 1回あれ使おうか、一回マリカアルブム使ってリジェネが入れていこうかな。よっしゃ、モグちゃんも確定入れたんで、マルクバフアップ、そんでもって回復量も上がってきますね。これでオッケー、いくぜ。一回マリカアルブム使っていきたいと思います。はい、できれば一回アラグレコンモート入れたいかな、回復が間に合えば。素晴らしい、1万5000、標識解除、標識レベルが1、これで解除する。素晴らしい、余裕のカンスト。ビビタソーもここで連続ファイザー使ってきます。怖い、クレーン、なんとかなんとか。これは魔石を解除するやつでしたっけ。 OK、 十分でしょう、いいんじゃないでしょうか。連続ファイザー、連続ファイジャー、ビビちゃん強っ。標識ね、オッケー、ファッションサルサ入れて、オッケー、連続ファイザー使ってこい。1回アラグレコンモード使いたい。踏みとど入れたいところなんですけどね。バーニングコンボ素晴らしい。次でヴィンセントでチェーンにかけ直ししましょうか。標識解除、メルトンでカンスト、素晴らしい。連続ファイジャー、あ、いつもいい感じじゃないですか。9999近い。アラグレコンモート、これでちょっとは短縮入れていきましょう。お、次覚醒使った方がいいかな。連続ファイジャー、だけどこのモグちゃんの回復量でもしかしたらいい感じになるかも。標識をさらに1段階下げる、もう一回発動してくれたら嬉しい。怖い、覚醒使おうか、覚醒使おう。しまった、モグちゃんがおねんねするのはまずいな。しかもチェーンを入れ直さないと。ここで生き返らせて、モグちゃんのあれですね、覚醒がちょっと使えなくなったのがでかいかな。やっぱかあれかな、踏みとどは先に入れとくべきだったかな。チェイン、うお、マジいきなり踏みとども使う感じ。ケロベロスは生きてる、 OK、 いいんじゃないの、いいんじゃないでしょうか、いいんじゃないでしょうか。ティナちゃんもこのゲージ間に合ってほしい。くねー、バーニングコンボ1回目、2回来てほしい。バーニングコンボは2回目来ない。エルトンで、ウララちゃんの回復入ってほしい。オッケー来た、モグがいいね。で2回目来たー、リビちゃん、オッケーで全体回復入ると、はい、カンフース、さらにバフかけると、パッションサルサ全体回復入れます。いいね。でチェインのかけ直し、これは全然怖くない。でチェインを入れ直して、ケーベロス、オッケー、あとは叩き込めばいいでしょう。フェアルちゃん、ファッションサルサ行こうか。そう考えたらやっぱ森のシンフォニーみたいな、なんか全てを呼び覚ました。いいね、バーニングコンボいくで、
次グングリル来るんじゃないですか。その前にアレックス、いいね、グングリル来た。ここでうららちゃんで怖え、マジだ、すごいビジネが生きてるのがすごい、怖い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 、誰か最初来る、お前か、パブラメージ使ってくよ、あメージ、マニカルブムリミットブレイクオーバーフロー使う、マニカルブム、多分ティナちゃんは踏みとどまで生きてると思うので最悪頑張ってもらおうかなと。ファブラメージ2回目、99,999、これ大体、あでも 3% ぐらいしか削れないのか、怖っ、頼むよカウント7、まあ、強制終了にはならないと思うので OK、 1回の攻撃で 2% 削れる。エレメントボール、これがどれくらい食らうか見せてくれビビちゃん。その次奥義使おうか、お99,999かける4、やっぱこれ超強いじゃないですか、リミットブレイクオーバーフロー、やば、倒せましたね。お、しかも30秒切りできた、初の30秒切りですね、やったぜ。 OKオッケー、あいえ、やった、これで5個目のアクセサリーゲット、召喚50個か、召喚使わないんだよな、全部持ってますからね。あーと言ってもあれか、バハムート買いにまだ精錬全部マックスしてないからそれに使おう。オッケー、無事倒しました、これで5属性目ですね。倒し、水弱点次行こうか、水弱点行ってもいいかな、炎弱点倒した、氷弱点倒した、地弱点倒した、雷も倒してないですね。あとは水弱点、雷弱点、静弱点、その3属性ですかね、毒除いたらいけそうな感じしますね。うん、いける感じがする。水も雷も多分強いと思うので、水で関したら覚醒全員も、あ水だったら、そう、水どうしようかな、ユフィちゃんもいるし、ユフィちゃんいるし、ルナフレーナちゃんでシンクロ持ちではあるんですよね、物理、オニオンちゃんもいるし、うん、結構揃ってるかなって感じですね。オニオンちゃんをイカタクにしてもいいかな、どうしよう、イカタク必要あるかな、魔法でいっか物理でいっかで結構悩みますね。6属性いって強化ソード10個ゲットしてやりたいですね。7属性強化ソード20、強化ソード30、やばいな、一回ちょっと強化ソード売っちゃったんですよね、間違えて、もったいなかったな。8属性は行きたいですね、聖が一番きついかな、最後にしようかな。まあオルランドゥとか、まあアグリアスちゃんもいるし、まあ、弱くはないか、魔法でいっても物理でいってもって感じですね。回復だったら問題ないか、回復でいってもいいぐらいですね、レムちゃんいるので、回復系いたら踏みとどで、うん、いけるかもしれないですね。ギミックがちょっと心配ですが、初見でいきたいと思います。はい、そんな感じでダークオーディン、ちょっと、まあ、あと多分1ヶ月以内には8属性いくと思います。アクセサリーも5個揃ったので、そろそろタイタンちゃんも挑んでいこうかなと思ってますので、ぜひ見ていただければと思います。 TJ ソーライでした。サンキューマハロー。